大量にください。大量ですか。500ちょいぐらい。あるか。あるある。ストップっていうのがどれぐらい。なったら車にペットボトルあって。あ、ストップ。あざっす。何やってんすか今。燃えまくってますね。何やってんの。
フライパン燃えますよ。ここはあ、やばい。蓋が。蓋燃え。燃え燃え。うつ貝をして熱い。大丈夫です。おお、すっげえ煮えてる。すでにそれ鍋。これ鍋ですね。クバラのあごだし鍋です。鍋の元を買ってきたんですか。あ、そうです。なんか買いましたね。鍋の素はなんかキャンプと相性がいいっていうことを発見した。あ、めっちゃ熱っ角が優秀すぎる。薪よりいいですか。薪よりか断然燃えますねこれ。餅はどうですか。餅はやっぱすぐ燃え尽きます。燃えちゃう感じですか。逆にいいっすよね。なんかいつまでもくすぶってると帰れないし。やばいやばいやばい。吹く。なんなら吹く。なんなら吹きますよこれ。